あ、うまうまい、かけ方。うわ、最初に食べたやつがさ、うん、衝撃にうまかったけど、ぴったり全部2倍うまくなってる。北の地選手フェリット、ハルキです。今回訪問するお店は丸亀製麺にお邪魔します。よっ、丸亀です。大好きですよ、丸亀。はい、で丸亀ってさ、うん、店舗のなんか自家製麺なんだよね。ああ、そうなんだ。だからあのよく何々うどんとかうどん屋さん系いっぱいあると思うけど、はいはい、ちゃんとそのお店でしっかり作ってんだよね。あ、すごいね。だから店内とか見てみると、うん、キッチンでこう店主さんみたいな人がこうやってやって、うん、こうやってやってんだよ。こうで茹でたりとかしてて、だからあのコシがある美味しいあのうどんができるんだと思うんですけど。いや、コシコシですよね。そうなんだよ、うん、で今回は、うん、なんか丸亀製麺にはたくさんのこう裏メニューというか、うん、アレンジメニューというか裏カスタムですね、あるんですよね。はい、あります、うん、僕は知らないんですけど、ちょっとフェルとかめちゃめちゃ詳しいんで、まあ、詳しいというか、まあ、今回一応、うん、あの僕がリサーチしてきて、はい、まあ、これがいいんじゃないかっていう3つを選出させていただきました。はい、まあ、それをね、ハル君に宣伝食らってもらおうかな。いや、丸亀結構食べてきましたけどね、はい、それを超えてくるのかっていう、うん、まあ、おなじみのやつもあると思うんですけど、はい、やっていきますか。それじゃあその模様をご覧ください、どうぞ。ということで、はい、丸亀製麺で表参道にある店舗に来させてもらいました。お、行きつけの。行きつけってことじゃないんですけど、うん、動画で何回か来たことがあって、意外と広いけどお客さんがいなくて静かなんですよ。なんか丸亀見つけたら結構俺テンション上がっちゃうんだよね。あ、てかね、都心に丸亀ないんだよね。なんかポツポツないよね、意外に。すき家吉野家クラスがあるわけじゃないよね。だから広いんだよ丸亀って。はい、あ、だから自家製麺じゃん確か。はいはい、そのお店でやってるから。あ、なるほどね。多分大きいキッチンが必要なんだろうね。テナント取れないときついんだ。そう、だから都心にあんまないんだと思うんですけど、はいはいはい、珍しく表参道にもあるってことで、うん、はい、来させてもらいました。はい、まあ、今日は裏技、まあ、3つですかね。はい、はい、やっていきましょうか。まあ、これっていうやつがあるんで、まあ、結構王道どころだと思うんですけど、これは結構ねワクワクしますよ。はい、はい、じゃあやっていきましょうか。はい、お店に行ってきます。ということで第1位ですかね、まず。はい、はい、まあ、丸亀に入りまして注文しましたと。はい、注文しました。たまたまうどんの波、はい、と白ご飯天丼用のご飯ね、はい、白ご飯の波って米あるんだね、うどん屋さんなの。まあ、ということで一つ目は最強コスパの、まあ、天かす丼。まあ、やっぱりですね、あの丸亀製麺ってそのネギとあの天かすが無料じゃないですか。はい、でということでそのご飯を注文してそこにネギと天かすを好きなだけ入れて、うん、だしをかけると。熱いだしもあの無料なんで。え、だしも無料だ。うん、無料いけんじゃん。じゃあまずその一つ目作りに行きますか。はい、わ、これ好きだな、そういう裏技。これよこれよ。ああ、これ確かにあるわ。これはもう好きなだけ。え、これ乗せていいか。うん、好きなだけかけていた。そうそうそう、しかもさ、これたまに当たりみたいなのあるよね、ほら、これとか。これいいじゃん。当たりって言うな、お前。これで？で、ネギも好きなだけ。あ、そう、ネギも好きなだけ。まあ、お好みで生姜とかもいいと思うけどね。生姜のサイド。なんか、はい、コロナでなくなっちゃったらしいね。そう、なんか全部無料でこうジャブジャブ飲めるのは、うん、置いてないらしくて、ホテルの店舗で。はいはいはい。でも頼んだらくれるらしいです。かけかぶっかけのタレが。そう、 そうそうそう、うん、で今回かけつゆってやつをいただきました。これ無料でいただきました。じゃあもうこれをかけてもらって気をつけてね。かけていいの？うん、半分ぐらい残していいと思うけど。確かに。ちなみにライスは140円でしたよ。140円でできる。あ、うまうまい、かけ方。これぐらいでいいからいいか。ちょっと増しますじゃん。熱々なうちに一杯いきますか。一口だけ。マジでやばいぞこれ。でマジでやばいぞこれ。140円。マジ。やったことないけどさすがに俺も。ちょっと待って、これ、ま、天丼よりうまいんじゃないかぐらいうまいよ。てかお前さ、そもそもお茶漬け好きだよね。え、お茶漬け好きじゃないみんな。めっちゃ好きだよ、うん、ちょっと。え、マジでこれやばいな、本当にうまい。ちょ、七味とかちょっとかけてみる。マジでうますぎてビビった。
でネギの食感もいいし、しかもやっぱ天ぷらがサクサクだよね。そう、しかもこの天かすもさ、いい天かすなんだよね、やっぱ。で、ちょっと生姜溶かしてふにゃふにゃになったとこ行く。やばい。え、ちょっとこれ、まあ、ほんと一番うまいっすよ。これだけのみたいな。出汁がうまいのかな、やっぱ。あ、めっちゃうまいね。これスープだけ頼む人もいるみたいな感じで言ってました。マジで、うん、そのまま飲めるやつだから、単純にこう横に添えるとして、うん、やばい。まあ、じゃあちょっと感動してもらってるとこ悪いですが、まあ、うどんもね固まっちゃったらあれなんで。あ、そう、うどん忘れてた。はい、で、こちら釜玉の章ですね。はい、うん、波、波、釜玉の波か。はい、でこれはもう丸亀製麺の公式の X で発表されてるアレンジらしいんだけど。あ、公式アレンジ。うん、かまたまって普通このだし醤油とか入れるらしいんだよね。まあそうだよね、うん、かけて食べるじゃん。そうだよね、うん、けど公式が言うにはこっちの天ぷら用のだしソースをかけた方がコクが増されてうまいらしいんだよね。でこれ天ぷら用でしょ、うん、一応。あ、書いてるじゃん、天ぷら用。そうそう、本来天かすとかに合うんだよね。なるほど。2週ぐらいやって、はい、はい、完成ということで。じゃあとはもう油そばみたいに混ぜていいんじゃないですか。これもよく食べてましたよ。けどソースはかけたことないんで、マジで。はいはい。これいくらだった？波400円かな。で、これ140円でした。じゃあちょっと混ぜます。黄身がね、めっちゃオレンジ。うわ、合うんかな、ソースだぜ。ちょっとこれは間違ってる気がするな。いや、卵あるから結構いいと思うんだよね。だし醤油うまいじゃなくて、そもそも。あれ、うん、まっ、なんで、なんで。めっちゃ甘いね。うまい。え、やっぱ感じなんで、ちゃんとソースの味するよ。あ、ほんと中濃ソースみたいな味すんの。中濃ソースの味なんだけど、うん、でもなんかね、コクがあって、マイルドでまろやかなんだよ。え、ソースうどんみたいなの。あ、そう、ソースうどんみたいな感じなんだけど、そんなソースソースしてないんだよな。キレがあるからかな。ちょうど合わさってめちゃくちゃ美味しい。濃厚な感じになる感じが。これ公式おすすめしてるからね、だし醤油よりコクが増されるって。いや、センスあるわ、めっちゃうまい。いや、でも普通に醤油かけた方がうまいんじゃない？でも普通の醤油かけてみる、うん、いや、マジそのことある。単純に丸亀がうまい。わからんと思って。ここね、うん、しがちでいただきます。ちょっと丸亀がうまいだけだった。あ、普通にストレートに醤油かけた方がうまい、結論。美味しかったです、ごめんなさい。マジで。いや、さあ、もしかしたら合わせてうまいかもしれない。なんて書いてたっけな。だし醤油や醤油かけて食べるよりコクのある味わいになるらしい、天だれは。やっぱ、あ、でもね、言いたいことはマジでわかる。あ、じゃあちょっとネギとさ、天かす入れてみるか。コクのあるっていうのはめっちゃわかるわ、うん。これでね。あ、っていうか、そっか、天かすとの相性がいいタレなんだもんね。説はあるね。あの、その写真もね、天かすのネギかかってたから。なるほど、うん、こっからが真骨頂かも。うん、分かった、今日天かすだわ。天かす入れた瞬間めちゃくちゃ引き立ったよ、だしソースが。まあ、それは天ぷら用のソースだもんね、そもそも。だしソースだから、ソースに入れて、うん、だし醤油を半回しぐらい入れるのが一番いいかもしれない。お、醤油感もちょっと欲しいんだよね、やっぱ。はいはい、黄身とはソースより絶対醤油の方が合うと思う。うん、それを一回やらせてもらった上で、その上でソースかけたら美味しいんだろうね。卵は必要？ぶっかけちゃダメ？いや、卵必要かもな。ぶっかけ波がさ、やっぱ一番安いんだっけ。
ぶっかけ並でも全然楽しめるね。はいはい、なんか天丼をさ、うどんに変える感じでしょ、多分。うん、つまりそのソース食べたら、うん、でも確かに好みが分かれるあれかもね。塩、だし醤油の方が好きって人は結構いると思う。え、どっちはちなみに。え、こっち。なんで。え、超うまいし、全然俺これ400円でも食べに来るわ。これ動画にしちゃったらさ、天ぷら頼まなくなるんじゃない。いや、特権されてるからこれ。俺らがもう行き遅れすぎてる。あまりにまず確定だと思ったんだけど。いやいや、じゃあ出てる。10年前ぐらいから出てるんじゃない。本当に。うん。なんで俺の耳に入んなかったんだこれ。うん。これ学生時代に知ってたら危なかったね。ね。じゃあ第3陣。まあこれでね、1と2で、まあ、結構満足感もあると思うんですよ。いやもうこれ自慢したくてしょうがないもんね、うん、友達に。まあ、ということで次は、まあ、本当にこれがあの究極にうまいぜっていう、ちょっとそれ頼んでいきたいなと。最後はちょっと気になるわ、究極版な感じで。はい、はい、じゃあちょっと注文していきますか。はい、注文します。はい、というわけで僕がね注文してきたんですけど、はい、はい、こちらこれね、明太釜玉うどんの波にとろろトッピングでございます。あー、これが別なんだ。はい、これが後続けなんだ。はい、このまま食べた方がいいんじゃないですか、これは。いや、これ完成じゃないんですよ。じゃこれでいいって。いや、そんな下手なことしないんですよね。あ、余計なことしてもいいんじゃないですか。はい、うん、このだし醤油かけてまず楽しんでくださいと、はい、これなんと2段階化けるんで。あ、まだあるんだ、うん、これじゃないんだ。じゃあかけます。てか、そもそもさ、うん、え、明太釜玉うどんって十分だよ。これもとろろも入れた方がいいんだ。ぐちゃぐちゃになる感じになるんだね。いろいろトッピングもありますからね。ね、うわ、これやばそう。やばそうっす。こんなんもう確定してるけどね、別に。このさ、白身がさ、まだ固まってないのをさ、うん、熱々のうどんでこうかぶせて白身になっていく過程が好きなんだよ。あー、お前ツーだね。いい性癖持ってんな。まあ、確かにちょっと強めっぽいよな。ほらほら、ちょっと白くなってきちゃう。結局釜玉か。まあ、そうだ。ほんと明太子万能だな、お前ね。で、明太子と合わせるんだもんね。うん、やば、全混ぜした方がいいよな、これ、うん、油そばだもんね、言ったらこれ。じゃあ、いただきます。いや、これ絶対うまいわ。大優勝。まあ、まずはこれ堪能するっていうあれなんだよ。これね、とろろがやばいんだね。ああ。いや、明太釜玉だけで美味しいんだけど、やっぱぬめりが入るじゃん、急に。ラーメンに入れたらもうまかったからね、とろろって結局、うん、とろろとか納豆とかね、ネバネバね、ラーメンと相性いいんですよ。なんかその滑りってやっぱ意外に大事なんだよね、ラーメンにおいて。ああ、これちょっととろろ勝ちだね。まあ、全然明太釜玉にとろろあった方が全然うまいと、うん、てか知らなかったな。っていうか、全部のトッピングにとろろを足したら、それがさらにこう強化されるみたいな感じ。はいはいはい、それを感じる。美味しい味を加速させる感じ。あれ、もうえ、全部食べちゃった。全部食べちゃった。こっからなんですよ、二度化けるんですよ、これは。で、これいい感じのさ、まあまあ、これもったいないよ。明太子、卵、そしてとろろとだし醤油が効いたやつがあるじゃん。それに、まあ、見えてたと思うんですけど、はい、これをねかけるんですよ。またこれ熱いあの天つゆですね。ああ、天つゆね。そう言えばもらえるんで。はい、かけていい。はい、どうぞ。どんぐらいいくんですか。なんか、もうちょいっていいんじゃない。うまそうだね、確かに。で、ここにこれを入れると。これ誰だ。これ半熟の卵天ですね。そう、卵天を入れると。はい、今順序逆だったかもしれないですけど、ここにお米を入れるんですよ。あ、なるほどね。いや、これうどん屋でやるのすごいね。で、これちょっと違くてですね、本当はおにぎりを入れるらしいんです。あ、なるほど。おにぎりの鮭を入れてくださいということなんですけど。この中に入れるんだ。はい、はい、で、まあ、それね、おにぎりに出し茶漬けって結構人気の裏メニューなんですけど、はい、ちょっとあのこの店舗なんとリサーチ不足でおにぎりがないということで。
もともとない店舗だった、うん、あじゃあ他の店舗でもその可能性あるのあるんじゃない。でもまあライス食べれば一緒だよね実際。まあそうだね、まあ、海苔があるかないか鮭があるかないか具材がないから、はい、まあ今回ライスで代用ということで入れるんだ。もう入れちゃってこれやるんじゃない。であとこういうネギをねお好みで入れると。いやこっちのパターンさっきだだしと天かすで食ったもんね。だからよりパワーアップされてる状態なんじゃない、ね、じゃあいいですか。どうぞどうぞ。これ初めて食べるんだけど天ぷらのタイプの卵。揚げたてです。すげえ。これまず食べるらしいんだよね。えこれはやばいわ。でこうか。いやもっと混ぜていいでしょ全体全体。そうだね。しかもさ、卵2杯分入ってるもんね。確かに、2個入ってんのか、ね、半熟卵店頼んだことないな。うわっ、なんか最初に食べたやつがさ、うん、衝撃的にうまかったけど、ぴったり全部2杯うまくなってる超えた余裕で。まあ最初140円カスタムだからね。逆にカスタムにあったら卵なかったから、うん、で、2倍追加されてるんだよ。で、本来はここに鮭と海苔が追加されるからね、さらに。やばいね。いやー、まあ、ちょっと違うカスタムになっちゃったけど。いや、ネギもうまい、まあ、これがなんか最強裏カスタムらしいよ。でね、明太子の味がちゃんとするんだよ。そっか、明太も入ってるのか。でいて、とろろがあるから滑りもで、ネギのちょっと酸味みたいなのあって苦味みたいな、うん、それがめっちゃアクセントになってるね。ちょっとお好みですが、まあ、半熟卵店もあると思うけどこのサクサク。これでもさふにゃふにゃになる前に食べた方がうまいんだろう。食感もうまっ。やっぱ油ってさ、うん、まあ、当たり前だけどうまみになるというかさ味が美味しいじゃないですか。まあ食感で美味しくなるもんね、うんうん、やっぱりさどんなご飯もさ油を足した瞬間うまくなるじゃん、うん、チャーハンとか全部そうだけどさなんかねレベルが上がるよね全部の。まんま一杯やば。まんま食べたいよね言うか。これから頼む。ごちそうさまでした。めちゃくちゃうまかったです。いやちょっと感動したわ。おう、いや俺本当に1個も知らなかったんで。まあうどんにねネギと天かすをいっぱい入れるぐらいの発想しかなかったからね我々は。あそうそう、とにかくネギが入れられるっていうお得な店でしかなかったから、はい、それも丸亀のうまさは知ってたんだけど、はい、米を使ってあんなに美味しくするみたいなのはちょっとマジで初めてだったんで、うん、めちゃくちゃ良かった。いや米無限大だね。やばい、しかも140円のやつやばいね。そうよ、やっぱあれはこの値段に対してのこうまさはやばかった、一番すごかったですね。今日トータルで1500円ちょいぐらいでしょ。いやだと思う言うて3つ堪能したけど。お前爆食いしたけどそんなに高くないしね。でもコスパ界で言うとやっぱ140円ライスに、まあ、天かすネギ、だし、いや、うん、そうね、そのだしやっぱもらえるんだよ、やっぱね無限大ですよね、うん、あとねやっぱまあ、うどん企画あんま北中で取らないじゃないですか、うん、うどんめっちゃうまいねやっぱ、うん、めっちゃ好きだからねそもそもうどんが。当たり前だけどラーメンばっか食べてたけどうどんやりたいなってめっちゃ思いました今。はい、はい、めちゃくちゃ美味しかったです、まあ、公式おすすめのやつと、うん、はい、まあ、いろいろね裏カスタム、はい、今回やらせていただきましたけど、はいはい、まあ、まだまだね丸亀もありますんで。そうだよね、はい、ね、まだまだ無限大なんで、はい、まあ、皆さんもぜひ丸亀で、はい、今回裏カスタムやってみてください、はい、おすすめメニューとかカスタムあれば教えてください。はい、コメント高評価もよろしくお願いします。お願いします。それではまた次回までバイバイ。